皆さん集合ありがとうございます。天の声、天の声さん、今日はこの SNS 時代にとって重要なスキルを、写真をそれぞれこのモデルハウスで撮っていただいて、最も魅力的な1枚をセルフプロデュースみたいな感じで撮ってください。モデルは、まあ、自分自身でモデル、撮影、企画、タイトル決め全部していただくんですよ。おー、タイトル決めまで全部センス変わりますね。演技力も伝えなければいけない、演技力も試されるっていう、演技力、女優俳優としての卵ですから私たち。後半はデザイナーがアップデートしたお手本をみんなで学ぼうっていう、はい、スキルアップですね私たちは。なるほどなるほど、こうしたら映えますよみたいな。今から15分だけ時間を取りますので、それぞれ撮影スタートでーす。頑張りまーす。はい、撮影お疲れ様でした。お疲れ様でした。考えましたね。考えました。映えと機能、その家の魅力、ね、うん、機能性とか全部を含めるってなると結構難しかったね。まなみちゃんの写真のタイトルお願いします。私のタイトルですね、君がいてくれてよかったです。おー、なにどういう瞬間のこれ。私の場所はまずトイレを撮影させていただきまして、君がいてくれてよかった。どう、まあ、なぜ君がいてくれてよかった。まず見ていただきたいのはトイレットペーパーですね。まあ一般家庭だとトイレットペーパーを入れるところって1個しかないじゃないですか。はいはいはい。でもニコニコ住宅だと2連結なわけですよ、標準でね。ってやってくると、あートイレに行って、あーってなってくると、おっおっって1個しかなかった場合、これもう予備がないと吹けない、吹けないってなった時に、確かにニコニコ住宅なら連結してるから予備がある。君がいてなるほど。君っていうのはトイレットペーパーのことですね。君っていう、ありがとうです。じゃあ次、キクちゃん。私のタイトルは、うん、同棲です。同棲、今何しました、同棲の後。ダブリーアイでした。同棲っぽい、同棲っぽい、すごい。やっぱりあの、うん、モデルハウスだけの特典として、うん、コーディネートさんが入ってるんです。で、あのクロスも、あのアクセントクロスでおしゃれなやつ使われてるので、そこピックアップしました。なるほど。ちなみに何をしてる写真なんですかこれ。相手がですね、帰ってくるのを、うん、もう1秒でも早く帰ってきてくれないかなって、もう1秒でも早くくっつきたいんですよやっぱり。あ、新婚なので。新婚、新婚なのか、結婚してる、同棲と結婚は違う。怖いよ。ブレブレお母ちゃんが、お母ちゃんが怖いよ。トイレットペーパー女が怖いよ。ひどいね、ひどいね、では、店長、私の写真のタイトルは何ですか。明日、ちょっと待って、ちょっと待って、何で笑ってちょっと、なんで、何も見てないでしょ。なぜ笑うんですか。おかしい、おかしい、おかしい。気合入りすぎて、なんか私の時ビブラとかあって、急にミュージカル始まったのがもう一度お願いします、あのタイトル。私の写真はですね、朝が来たと。朝が来た、太陽だとか言うな。ほら、よくないですかこれ。朝来てますね。朝、あのストーリーとしてはですね、今まで賃貸暮らしだったんですよね。大きい窓がない家に住んでたんですけど、やっぱここに引っ越してきて、19畳のリビングからにそびえるこの大きな窓から朝日が差してる、うわ、気持ちいいなっていう様子を、なおかつあの広いリビングっていうのもアピールできている。やっぱカーテンをこう開ける、開けた時のこの、これなんて言ってるんですか今。気持ちいいっつって。まあでも一番なんか甘え甘え感。それではゆかちゃん。はい、お、私のテーマは寝転ぶ幸せです。どうぞー、どうでしょう。どういうこと、どういうこと、どういうこれですね、あの私の、まあ、寝転んでるんですけど今、今日私どこに寝てるか分かりますか。畳コーナー。畳、ね、そうです。畳といえばやっぱ普通のフローリングとかだと硬くて寝れないんですよね、うん、まあ、カーペット敷いたりとか、あとベッドを置いたりとかしないと寝れないんですけど、もうここ畳の上は寝れます。ちょっとあの失礼かもしれないですけど、ちょっとあの
倒れてる倒れてるね。ちょっと心配になりません、この写真一発目に。倒れてるね。で、かつ見て、ワイシャツシュワシュワなの。そうです、シュワシュワ。やめてください。身だしなみ何も考えてない。あ、でもまあ家だからリラックスしてるから。そういうことですよ。赤ちゃんとか小さいお子さんとかもやっぱあの床が柔らかいのがいいから和室で寝かすこともあるじゃないですか。まあまあ、はいはい、布団をかぶせてとか、はいはい、やっぱ大人になっても、うん、やっぱゴロゴロしたいんですよ和室でですね、まあ、ゴロゴロするの気持ちいいですね、はい、だから大人になってもゴロゴロできるよっていう和室の魅力です、うん、以上です。ありがとうございました。あ、でもみんな結構おのおのテーマがありましたね。そうですね、ありましたね、あったね、面白い。言っていいですか、うん、結構みんなクオリティが問題があった。問題がありますよね。あったね。これ15分ですからね。すぐ上に。なんこれ。なんこれ。なんこれっつって。それぞれにこういう視点もあるんじゃないっていうアドバイスがあるので、これもまず、はい、まなみちゃんの。ただね、隠し撮りされてる。ものすごく訴求力は強くて、ま、間違いなくスクロールしてたら目が止まる。あ、そうですよね。何やこの写真。確かに。アイキャッチとして非常に優秀だと思います。あ、一番目を止めさせるっていうのは重要なので、アイディアはとても素敵な写真でした。基本コンセプトは崩さずにアップデートしなきゃいけないので、こういうものになります。あ、なるほどね。もっと寄ってる。そう。しかも光が差してる。ここが差してる。表情がとても安心した表情っていうのが重要。トイレットペーパーがあってよかったみたいな。これちょっと。これ。これありがとう、ありがとう、ありがとうって。え？おお、はい、入りました。竹熊がモードに入りましたよ。人が気が抜いた瞬間ってこういう顔してます。ああ、リアルね、リアルだわ。トイレットペーパーと表情を見てほしいっていうこの2つだけになる。なるほど。もっとフォーカスをグッと縮めるということですね。でもすごいですね、光が差してました。あれはまあ、神からの贈り物。神からの贈り物、トイレットペーパーだけに。じゃあ、続いて、福ちゃん。おー、これ、これからの忘れとか難しい。あの、ものすごく映えとしては、めちゃくちゃ良かった。うん、はい、彼氏を待ってるっていう雰囲気とかのストーリーライン、うん、非常に魅力的だったので、うん、これがどうなるんですかね。そうそう、めちゃくちゃ楽しみですね。ちょ、アップデートの方が。わー、すごい、これすごい、なるほど。ちょっと待って、ピントの使い方すごい、ね、ゲームしてる。彼氏テーブルの上には彼氏のデザートとか彼氏の中食事を順番にしながらゲームをして、ちょっと寂しさも残る。なるほど、帰ってきてくれないかなみたいな。これすごい、すごい、ちょっと寂しさ出てますね、じゃあ続いてのアップデートは、これはまあカメラ技術として被写体をど真ん中に置くっていう日の丸撮影っていうのを実は撮ってて、一番ベーシックな撮り方、真ん中を見てほしいっていうのが伝わる撮り方。アップデートをしたらこんな感じになります。おー、あー、すごい、もう朝だ。え、すごい、めっちゃストーリー性が一瞬でわかりますね。テーマと、物をちゃんとうまく活用されてます。ポイントとしては、このラインを引くとこう急分割にこうできるんですよ、画面って、はいはい、だいたい被写体のこの角に狙って物を置いていくと整った写真になって、だからあの本格的なカメラとかそうなってるんですね。そう、まさかなるって言ったら、あー、確かに、なるほど。いや、フォトグラファーはその角を狙う基本としてはですね、なのでまあこういう 木とかがここのエリアに入って、被写体ここに見てほしい、グランドラインがこの線にかかっているとか。難しい。こうなってくると竹熊さんのが楽しみですね。楽しみだね。こちらです。楽しみ。おー、まず角度が全然違いますね。真上から天釣りって言うんですけど、普通の生活の中では見れないアングルなので、そうですね、その方向から攻めていくのも視聴者はおってこうって思っていただけるチャンスが増えるっていう。畳コーナーの広さもめちゃくちゃ分かりやすい。本当ですね。これがレッドの幸せです。これがですね、これで私たちの写真もグレードアップしますよね。そうだよね。 SNS 何使ってるんですっけ。各店舗インスタしてますから、ところがなんかポエムとかも載ってますからね。ちょうど工事中のモデルの新着のやつとかも。そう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 、ぜひ SNS を見ていただきたい。はい、これを機にインスタのフォローお願いいたします。はい、はいはい、以上ニコニコ遊びたいでした。ありがとうございました。